い、ハンドルじいさんだのだ。今日はわしら海に来ておる。やっぽーい、海は広いな。でっかいラセラ。はい、ハンドルじいさんに質問。この広い海の中って一体どうなってるの？オイラも見たことないラセラ。ほほほほほほ、じゃったらいい乗り物があるぞえ。そいつに乗れば海の中が丸見えだのだ。マジで？マジだのだ。さて、その乗り物はどれでしょう？どれも普通に見えるけど、あれは何でしか？ヘンテコリンな船らしら。こいつこそ海の中が覗けるすごい船、ピンクのクジラ号だのだ。海の中を？秘密は船の下。下？じゃーん、船の下にこんなお部屋が隠れておったんじゃ。その名も水中展望室。窓がいっぱいあるじゃろ。うん、ここを覗けば魚だって丸見えだのだ。ま、今は見えんけどね。つか、ん？何ですかこれは？これはスクリュー。こいつが回って船は進むんじゃよ。あ、回った。ってことは？そろそろ出発のようじゃな。待ってました。さて、次回はいよいよこいつで海の中を覗いてみるとえ。あ、いろんな魚が見えるといいの。楽しみです。ほい、この前わしらが見たヘンテコな船、覚えておるかな？確かピンクのクジラ号。正解。海の中が覗けちゃう優れものだのだ。そろそろ出発みたいでしゅ。よし、わしらも乗り込むぞえ。それじゃあ船長さん、よろしくだのだ。お願いします。どこに連れて行ってくれるんだろう。楽しみでしゅ。さて、この辺でいいかの？何をするらせらか？海の中を散歩するんじゃよ。でもどうやって？ほれ、見てみ。あ、階段。まさか。とりあえず降りてみるぞえ。あ、なんじゃここは。水中展望室だのだ。窓がいっぱいあるらせらね。であるからして、窓の外を見れば。うわぁ、魚がいっぱい。海の中ってこんな風になってたらせらね。あの魚はなんて言うんですか？これはね、メジナといって、これはまだまだね、大きくなりますね。30センチも40センチもね、大きくなります。ふーん、物知りらせらな。さよう、船長さんは魚のことなら何だって教えてくれるぞえ。頼もしか。船の上からでも魚がいっぱい見えるぞえ。おじさんが餌を撒いてましゅ。そう、魚たちは餌を食べに来てたのだ。なるほど。さて、海の中の散歩はどうじゃったかな？楽しかった人？はい。これは良かったの。というわけで、今日はこの辺で終わり。ほいじゃのー。